Okay, today's title is that feeling sleepy is a sign of transformation. Here we go. Hi, this is Yasuyo. I'm Life Soul Designer. Today's topic is 眠いのは変化変容のサインです。ちょこちゃんよろしくお願いします。はい。はい。いやー、眠いんですよ。急に言うけどもう眠くて、なんかね、おかしな今時間配分になってます。その1日の割り振りが1日の割り振りが、だいたい今起きるのが11時ぐらい、11時ちょっと前か11時ぐらいかな。でだんだんこうブレーキがスイッチが入ってくるのが午後1時ぐらい過ぎぐらいで、でだんだんこう気分が上がってきて、で12時過ぎて12時から3時ぐらいまでが絶好調みたいななんかそんな感じ。だから本当に時間がこう反転しちゃってるみたいな感じが今ずっと私は続いてるんですね。ちょこちゃんどうですか？私もでももともと早起きではあったんですけど、早起きだったよね。で今でも7時半とかには目は覚めるけど、なんかゴロゴロしたり二度寝したり、で一回起きて、でももう一度布団に入ってなんかこうもにょもにょして9時とか9時過ぎ、9時半ぐらいになって、もういい加減起きようみたいな。でもさ、こういう自分ってなんて言うんだろう、ダメだなとか昔思わなかったですか？思いました。なんか体力がないのかしらとか。そう。あと規則正しくできないのはダメとか、なんか今日これちゃんと起きて朝早く起きてやろうと思ったのにとかさ、なんかもう一日がもう台無しみたいな、なんか私は本当にだらけてぐうたらな私みたいな感じで昔結構そうだったんだよね。もうそれなくなったけど、次の日明日はこうしようって決めてるのに、全然起きれなくて、この起きれない自分をすごいもう残念に思うみたいな。そう、なんかそれ昔よくやってたなって思うんだけど、多分今のこのエネルギー的にね、そういう人すごい多いと思うんですよ。起きれないとか、日中が逆転しちゃったり、なんか変な時間に目覚めたり、逆に朝は全然起きれなかったりとか。で、その時に、この間もちょっと相談来たけど、やっぱりなんか、私ってダメな感じがするっていう、そういう連絡とか来た時に、やっぱ人間ってこう、一般的に言われてるのがさ、朝早く起きる人は成功するとかさ、なんていうんだろう、早起きの人はなんちゃらでとか、早起きは三問の得とか日本語でも言うじゃない？やっぱ朝を制するものは人生を制するみたいな。なんかちょっとそういうこう思い込みっていうか、そういうふうに言われてきてると、こういう自分のそのタイムラインがちょっとずれてきちゃうと、なんかぐうたらな何もしない私ってなんかダメな気がするって思っちゃったりすると思うんですよね。でもその時に、こういう時っていうのは本当に大きく変わろうとしてるからごちゃごちゃになっちゃうんですね。この時間のずれみたいな。で、眠るっていうのはまさに自分が別の意識体に変わってる瞬間で、
そこでいろいろダウンロードしてるっていうか、トランスフォーメーション、変容させようとしてる時間なので、何もしてないんじゃなくて、一生懸命内側では次の新しいステージに向かおうとやってくれてるっていうことを、まず理解するといいかなと思います。うんうんうん。うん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 。だから、何か大きく変わるときって、私よくこうなるんだけど、ジョコちゃんはどうですか？今まで感じたことなかった？ちょっとそういうの意識して見てなかったからわからないですけど。だけどほら、そうは言っても起きなきゃいけないし、行かなきゃいけない場所があったから、それはできなかったかもしれないよね。そうですね。そういうふうにやってたかもしれないですね。だってだるくても眠くても起きなきゃいけないしさ。だって何時までに行かなきゃいけないっていう場所がある場合、これを、なんていうのかな、チョイスすることができなかったかもしれないよね。だから、眠くてだるいから起きなくてもいいっていう状況の人って、そういうふうに選べる人もいるけど、選べない人もいますよね。9時までに出社しなきゃいけないんだったら、やっぱりだるくても眠くてもどうにかしていくみたいな。そうですね。だけど、ここ、どうなんだろう。なんかもっとこう、自分のその状態を許可してあげてほしいっていうか、優先させてあげてほしいなっていうふうには思っちゃうんですよね。で、なんでかっていうと、本当に新しい自分の内側で自分が思っているよりももっともっと大きなことを今後からやろうとしている場合が多いので、その内側の中でいろいろ変容させるような時期だっていうふうに捉えたときに、責めたり、自分はだらしないとか、焦らせたりとか、なんか落胆したりとか、そういうことをする必要はないんじゃないかなと思うんだけど、そこを自分の中で、そういう時期なんだなっていうふうに受け取ってもらえるといいなと思って今日この話をしたんだけど、ジョコちゃんだったら今最近そういう自分に対してどう思います？ちょっとでもなんか何にも、私何にもやってない。寝てるだけ。で、じゃんってちょっと思いました。ちょっと思っちゃうよね。だって。こんなにダラダラしてダラダラ寝てていいのとかさ。何もしてないってことは何も始まらないじゃんみたいな風に、それってでもどういう状態かっていうと、見えるものだけで判断してるってことになるんだよね。だからこの間も言ったけど、見えるものと見える世界と見えない世界があって、見える世界はだいたい 5% で、見えない世界は 95% を占めてるんだよって言ったときに、何もしてないっていうのは、自分が見えてる側の 5% でジャッジメントしてるってことになるから、だから眠くてだるくてダラダラしてるのは、実は 95% がすごい動いてるんだと思うと、がぜんなんか張り切っちゃうじゃないですか。そっか。なんか通訳をね、正社員としてやってた時って、翻訳もやりますし、結構難しい言葉とか、羅列がいっぱい出てくる、ですよね。で、頭フル回転させますけど、なんか、今、本当に何もしてないんですよ。なんか、起きててもなんかボケーっとしてて、あんまり頭回転しない感じで、猫の毛の生え方がこれかわいいなと思ったら半日終わってたみたいな。で、これ私大丈夫かなみたいな。大丈夫です。
大丈夫。95% がすごく動いてる時だから。フル回転で 5% の自分の機能を使ってる時って95は動かないんだよね。やっぱり。だからよくぼーっとするとか大事なんですよとかさ。そういうそのスペースを空けてあげるっていうのが大事なんだけど、でも人間ってスペースが空くとね、エゴが怖がるんですよ。なんか詰め込みたくなるの。なんかしなきゃ、なんかこれも予定入れて、あれも予定入れてみたいな。そうするとエゴは落ち着くのね。だ予定をぎゅうぎゅうに詰めれば詰めるほど、エゴは満足するんだけど、スペースたっぷり空いて、ぼーっと何もしないと、なんかけしかけてくるっていうか、煽ってくるみたいな。感じなんだけど、それはやっぱ 95% のその見えない方が動き出されると、やっぱ怖いっていうのはあると思うんですよね。でもそこはまあ理解して、その焦らせたり、こう煽ってきたりするのは、そうだよねって、スペース怖いんだねってやっぱ自分でちょっと分かってあげれば、そこをこう優しく受け入れてあげればいいんじゃないかなと思います。はい。ぜひこの、今多くの人がきっとこういう状態になってる人がなんか多いんじゃないかなと思うので、そこは今自分が書き換え中、さらに自分の望んでいる新しいフィールドを作っていくための、時間だと思って大切に過ごしていただけたらいいんじゃないかなと思います。はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。Okay, so we provide intuitive consulting content here. If you like it, please click like and subscribe buttons. Also, write down some comments, please. Thank you.